自分のアピールもお忘れなく。これが正解だろう。ねえ、やっぱりみんなで手分けして作りませんか？はあ、ミルキの見せ場が。うん、それがいいです。じゃあお魚料理とかどうですか？いいね。低脂質、良質なタンパク質と DHA が豊富だし。よーし、じゃあ早速。ってどうすれば。ひな先輩？お？魚がこっちを見てるじゃん。あまね、あとは頼んだ。かっこいいけど間違ってるでござる。あれ、まだキッチンにいたんだ。そろそろ昼休み終わりだけど。